にちは。どうもこんにちは。どうもご無沙汰しております。本当に全国1億3000万人のキーさんファンの皆様には大変お待たせいたしました。多いな。冷静だな、ツッコミがな。多いな。はい、というわけで久々のあれです。みなせきのキーポイントです。イエーイ。というわけで少ない拍手とともにやってまいりました。はい。はい。お元気でしたか？元気ですよ。めちゃくちゃ。うん、羨ましいですね。そんな不健康な感じですか？大丈夫ですか？俺の話？うん。忙しかったんですか？うん。比較的ね。スゴにちょっと行ってたんですよ。うん。9月に2回もスゴに行くっていう GT と3がですね、ちょっといろいろ大変でして1週末に4レースもやるもんで疲れ切りましたんですよ。でまだその疲れがですね治らないんですよ。40代になるとですねもう無理なんですよ。3日間、そう3日ごときじゃ治らないんですよ。豆知識、平野さん40代そうなんですよ、もうダメなんですよ。なので今日はキーさんの元気が必要なんで。やばいな、キムちょっと元気ないな今日。なんでだよ、元気つったじゃん。いや、さっき新幹線で大阪から帰ってきて疲れちゃった。ああ、なるほど。それはまあじゃあちょっとお疲れのところなんで三原さんの元気をもらって。はいはい。僕の元気って何ですか？まあ、とりあえず新刊紹介してください。はい、じゃじゃん、今週の新刊紹介です。あれ、なんか足りなくない？ん？あった。じゃあまずは下に埋もれてる人から。じゃじゃん、オートスポーツ2018年10月19日号です。はい、オートスポーツ、今回はまあ日本グランプリ前ですので、F1 大特集でございます。何？かっこいい。あそこ推しメン。はい、まああの F1 もですね、大コレの時期が決まったりなんだかんだりといろいろ動き始めましたが、はい、そこら辺のですねインタビュー等々も含めて、がっつり読み応え抜群でお届けしておりますよ。はい、はい、で今 F1 で何が起きてるのかというところをですね、こちらを読んでいただいてちゃんと予習をして静かにみんな行きましょうと。うん、なんか F1 のそれもだし F2 もありまして、ね、F2 もありますよ。はい、繋がってますからね。ね、あとなんだっけ、 S 帯か。はい、もう乗って S 帯、今回ねかなりがっつり取り上げております。ね、乗ってましたね。はい、やる気に満ち溢れた編集部員が現地に行ったようで、はい、がっつりと乗ってます。はい、乗ってます。GT ではですね、石上選手、大津選手の対談なんていうのも、これまたちょっとおもろい感じです。ちょっと大津選手が写真が漏れてて K1 の武尊選手に見えるっていうちょっと漏れ気味ですね。はい、ですよね。ちょっとこれ武尊選手に見えるっていう、うん、似てなくもないですね。ですよね、ちょっと写りが、はい、そうですね。そんな感じでがっつりとここも、はい、なかなか面白い指定対談でございます。とうとう今回も読み応え抜群です。うん、はい、10月5日発売です。はい、もう今週金曜日、金曜日です。はい、F1 前にそう鈴鹿に行く途中の公共交通機関的なものの中で、まあ、読んでくるよね。言わない程度に言わないでしょう。じゃあがっつりじゃで、続きましては、てれん、F1 速報を、F1 速報、第16戦ロシアグランプリ号です。はい、鈴鹿の1週間前にロシアをやるっていう、どういうことなんだっていうね、あの昔 F1 がっつり見てた君としては信じがたいですね。殺す気なのかって思いますよね、チームスタッフを。はい、なんで固まってるんですか？どうした？何がどうした？そんなに表紙で気になるところがあった？特にないです。じゃあなんで凝視したんだよ。この部分のメインか、こっちの方が読みやすい。というわけでこちらもですね、日本グランプリに向けてですね、まあ、気になるトロロッソ、ホンダのことであるとか、表紙にも書いてありますが、ラップタイムどんぐらいになるのとか、
タイトル争い、まあ、結構ね日本グランプリは山場になることが多いの で、 そうです、ね、どうなるかとかとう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 、まあ、もちろんロシアのですねレースレポートもぎっしりと載っておりますですよ、うん、もちろんこちらにも F2 の2人のことも載っております。載ってますね、はい、濃いめに、こちらは木曜日もう発売、発売中です、発売中になりますです、はい、こちらも鈴鹿に行く途中の公共交通機関の中で読んでください。はい、結構もうみんなあれですね、雑誌持ってるの多くなりますね。そうですね、カバンは大きめでお願いします。F 速オートスポーツまだありますから、まあ、記事がありますから多いですから、そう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 、うん、はい、続いてこれ、はい、レーシングオン、レーシング497号です。ゲルハルト・ベルガーさんです。はい、写真はですねマクラーレン MP46、 そうですね、最近よく その辺はねスッて出てきますから私、あ、一番好きなら辺ですか。そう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 、当時まだ中学生でしたからね、一番人気あったのですね。そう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 、うん、というわけでですねマクラーレンホンダの2号車といえばやはりこのゲルハルト・ベルガーさんですよ。今やですね DTM のボスなわけですが、ね、来日されたりして、そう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 、ね、皆さん近く感じられる方も多いでしょうが、はい、まあ我々世代というか、まあ、30代40代の人にとってはですねその、まあ、90年代の F1 の名脇役というか大事なところで必ず勝ってくるみたいな、うん、でまあ当時はかなりのイケメンとして評されまして、そうですよ、プレーボーイ大人気でしたよ、ゲルハルト。そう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 、そうなんだ、はい、でですね、かなり人気も高かったわけですよ、まあ、キャラもいいということもありまして、初めてサインもらった F1 ドライバーです。あ、そう、まあ、今やね、そういうおじいちゃんになってますけどおじいちゃんだな、おじいちゃんジェントルマンにはなってますけど、そう、はい、頭怪我してるかも。あ、頭怪我してません。まあちょっとね、あの頭皮が見えやすいタイプの方なんで、かわいいおじいちゃんな感じですけど、はい、でも DTM のボスってことはかわいいだけじゃないんですね。かわいいだけじゃないですよ、やり手ですよ。冒頭にですね、オートスポーツウェブでも同じに、ドイツ在住ライターの池之内さんがですね、がっつりインタビューした内容が載ってたりですね、うん、ベルガーさんのキャリアを彩った F1 マシンたちもがっつり登場しております。まあ、ベルガーといえば最初はベネトンなんですよ、うん、ベネトン、それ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 、ちょっと見せて、ちょっと見せて、かわいいそのね、こうグリーンとそのなんかハケみたいな模様のベネトン、ハケハケハケそのさ、車の後ろ側にさ、そのいろんなカラフルな色がさ、絵の具のかわいい、でこうピッピッってやったみたいになってるじゃん、あれハケで塗ったみたいな感じ。そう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 、だからやっぱりこう初期のベネトンはねこういう感じでしたよ、うん、はい、そっからフェラーリといいね、マクラーレンに行ったりと、でまたベネトンに戻ったりというキャリアがですね、がっつり楽しめる一冊でございます。うん、はい、じゃすごい、またですねこうその時々にいろんなエピソードを持ってる人なので、うん、あの当時の F1 をですね懐かしめるんじゃないかなと思います。うん、濃い人だからこそ面白い冊になってそうですね。だと思います。あ、アウアーさんいる、これアウアーさんですよね、ルカス・アウアーいますね。アウアーさん、まあ、あれですね、親戚だったっけ、甥っ子、甥っ子だね。この前のモテギ最終戦、去年の最終戦も来てましたね。あ、来てたな、そう、一緒に来てて、来てた、そういえばサプライズ登壇とかしてしてた、してた、ショーで小倉さんのとかも行ってました、うん、あれ見たことあるよなと思ったらアウハだったみたいなね乗るはずがないのに、そう超いい人だった、うん、こちらは発売中ですか。はい、発売中です。発売中です。はい、発売中だそうです。はい、まあ、40代の人はこれもですね、カバンの中に入れていただいて鈴鹿に行く途中の公共交通機関の中で読んでいただくという感じになります。ちょっと重いんですけど、まあまあ重いんで、あの、はい、鈴鹿行く前に読み切ってから行きましょう。あ、まあ、そうですね、発売中ですんでね。はい、続いて、はい、じゃあこれ、これはマストですよね。これマストですね。これは公共交通機関に読んでいただく感じですね。じゃじゃん、 GP カーストーリースペシャルエディション鈴鹿ザ
字がちっちゃい老眼かハワイって急に目が見えなくなったんですよ。あ本当に目良くなりそうな国行って見えなくなったんですよ、うん、なんか鈴鹿の本それざっくりしたらやめていただけます。鈴鹿30って書いてる。ちょっとちょっと表紙ちょっと見して。あこっちに書いてた、でかくでしょ。ザ・コメモラティブ30周年グランプリ。はい、日本グランプリ今年30周年なんですよ。知ってました？すごいですね。すごいですよね。30年、え、富士でやってたのはその間じゃないですか？間です。あ、それを省いて回数で言って30回目ってことですか？はい。というわけで日本グランプリのですね29回優勝者がいるわけですよ、当然ながら。なるほど。あ、鈴鹿の、はい、鈴鹿で買った29台と。そういうことです。 GP カーストーリーはですね F1 の名車を取り上げる本なんですけども、日本グランプリので勝った名車たちをですねぎっしりと全部網羅しているというわけですね、うん、こちらのまた表紙がですねこれまたおしゃれな感じですよ。ちょっとこうさ開いてみて開いてそっち側を見せて。ここそういうことです、そういうことです。これあのシーンですよ、あれ。あ、続いてるんだ。そうなんです、89年の日本グランプリ。頑張って引っ張ったらタイヤがこのタイヤがここにちょっといる。そう89年日本グランプリのですねセナ対プロストの、ね、死刑員のあのシーンです。 あ見てる。はい、見ます、見てました見ますってこれ多分だからぶつかった直後なんですよ、うん、でプロストさんがこう手挙げてるでしょ、おいおいっつって、うん、でそのシーンですよ。そんなプロ私当時まだ小学生中学生ぐらいでしたね、という名シーンを表紙にですね、おすごいな。もう29台もいるんでどれがどうとはもう言い切れないんですけど、80年代後半からですね90年代から2000年代といろんな車がいるんですよ。これ一番最初は87年ですね。すごい、なんか歴史を感じる。感じますね。昔鈴鹿ってこんなだったんだみたいな。違いますもんね。そうなんですよ。全然サーキットが違うし、うん、フジテレビがこんな堂々とやってくださってた、ね、頃があったんですもんね。そうですよ、最初の頃はずっとそうでした、うん。で今だったら信じられないですけど、その後ろにねブリヂストンっていう看板が出てたり、ナムコの看板が出てたり、そういうの今もう看板が全部ね決まったスポンサーになっちゃうじゃん。ですよね。はい、そういう時代も感じれる一冊となっております。はい、はい、バトン選手も世界でベストのサーキットと言ってます。はい、鈴鹿をお勧めしていただいております。まあもちろんですねドライバーもですね、パラパラ上手くなった、パラパラ上手くなったね。適した際厚さなんじゃないの。あ、はい、いや懐かしいですね。こんな感じです。はい、ぜひご覧ください。まあ持ってっていただく感じになるかなと思います。うん、これ読みながら空き時間とか楽しそう、はい、あ、これ面白そう。おお、これ面白そうですよね。古舘さんの名台詞ですか。うん、名台詞がめちゃくちゃ載ってますね。よくピックアップしたよね、それまた。よく残ってますね。作ってるのは同世代。まあそうなんだよね。面白そう、これ後で読まなきゃ。はい、ぜひご覧ください。次いきますよ。これですかね。はい、じゃん、ギャルズパラダイス2018トップライスクイーン編です。はい、というわけでですね、夏の風物詩ギャルパラトップレースクイーン編です、はい、レースクイーン専門誌ギャルズパラダイスがお届けする夏の一冊でございます。これ以上どう説明したらいいのかよくわからないんですけどまあもう夏終わっちゃいましたから。おいそういうこと言うな。一応付録でトランプがつきます。はい、それは後で言おうと思ってたからなんで先に言うんだよ。でちょっとさ、あのナビゲーターの人、はい、ちょっと表紙見て固まらないでいただけます。いや、海の前で撮ったんですか。海の隣にある道挟んでのスタジオみたいな。あ、いいですね。の屋上でもうすごい暑い中、
女の子が必死に耐えて撮るっていう。なるほど、苦労の結晶なわけですね、はい、なんか後ろが海でなんかあんまり見ないあれ感じだなと思って、まあ、そうですね。夏はね結構こう夏っぽい表紙にはするんですけど、これなかなかいい感じですね。海とレースクイーンって違和感あるなと思って、うん、まあ、確かにねそれは言っちゃおしまいなんですけどというわけでですね、グライビアもちょっと右から2回見せてごらんなさい。水着のお姉さんたちが、はい、グラビアからですね、それからですね、キャー、まあもちろんサーキットのショットも盛りだくさんでございます。水着のお姉さんいっぱいいる、表紙の子たちだけじゃない、はい、まあ、その普段のコスチューム姿とは違う感じもね、楽しめるんじゃないかと思います。うん、あ、これ今年やっ、あ、ギャルパラサマーナイトと秋祭りのイベントレポートです。あ、なるほどね、あ、もうあったんだこれ。そうです、毎年みんななんか仮装頑張ってますよね。ちょっとナビゲーターの人、あの後ろ向かないでいただけますか。あ、はいはい、というわけで盛りだくさんです。で今回は、はい、まあ、さっきもあのフライングで出ましたが、こちらがトランプがまた今年もついております。まあ、一瞬冊子のように見えるんですけど、まあ、開けてみれば分かりますが、トランプになってます。こういう感じでトランプになってるんで、皆さんで、はい、チョキチョキしてください。はい、この表紙を切って貼ったらトランプケースになるので、はい、今年もトランプになってます。はい、のでぜひそれでお楽しみください。はい、てな感じで一応終わりでございます。新婚は、はい、というわけで、キーさん鈴鹿行かれるんですか？行かないです。はい。で、キーさん次は大堀ですか？ウェックです。あ、ウェック、そうですね。ウェックグリッドセレモニーがあるんです。そうなんですよ。おお、ちょっとじゃあ宣伝してください。来たる10月。何日か分かんないんですけど来週の週末は WEC 富士6時間耐久がございます。はい、13、14ですね。13、14でございます。はい、私たちは14日に多分今例年通り行くとピットウォークとかグリッドだとか表彰式とかその辺に現れますが、去年まで袴着てたんで今年もうなのか分かんないけど、多分そういう和装な格好で珍しく、ん、1年にその時だけなのでよかったら遊びに来てください。はい、というわけでそちらも楽しみ、はい、それから大堀にも行きます。バードポリス行きます。はい、 GT です。馬刺し食べれるかな。いけんじゃない気合があれば食べなさそうですね。うん、俺はオートポリスで馬刺しね、もう十何年食べてない。やったわこれ。やっちゃったな。やったわこれ。あの毎晩オーツのリンガーハットとか言ってた体育類なんで。わあ、やったわ。ただ一応あの行動は別なんで。あ、別なんですか。そう、別なんですよ。喜んでた、ちょっと。あからさまに。機会があればぜひ行っていただいて、はい、私は。私誰と行動してるんですか。まあ、後で説明します。はい。馬刺し食べれるように。というわけで、今回はこの辺で、はい、じゃあ締めてください。今週 F1 に行かれる方は気をつけて楽しんでいただいて、来週ウェークに行かれる方は気をつけて楽しみに来ていただき、来週オートポリスもありますが、モト GP もありますよね。そうですね。日本グランプリが。そうですね。ちょっと世界戦っていうんですか、はい、が3連戦ですが、ちょっとスポーツの秋ってなんか無理やりだけど、まあ、楽しみましょうそれではじゃあねあ、うまい。うまくないよ。ダメですね。うまいでしょ。バイバイ。